いつもロペライオショッピングチャンネルをご覧いただき誠にありがとうございます。今回は2009年モデルランドローバーフリーランダー 2HSE を紹介させていただきます。まずお車の状態ですが、フロントバンパー複数箇所、ボンネットに飛び石、フロントバンパー複数箇所、右フロントフェンダー、右フロントドア、右リアドアエッジ、左フロントフェンダー、左フロントドア複数箇所、左リアドア複数箇所に傷がございます。左右ドアミラー複数箇所、右リアドア複数箇所、右リアフェンダー、左リアドア複数箇所、左リアフェンダー複数箇所、トランクパネルに線傷、リアバンパー2箇所、トランクパネルにへこみを伴う傷、右フロントリアのアルミホイールにガリ傷がございます。外装色はゼルマットシルバー、インテリアはブラックレザーを採用しております。ランドローバーのエントリーモデルとして人気を博したフリーランダー、その後継機モデルとして誕生したフリーランダー2でございます。こちらは HSE のグレードということで、快適さを追求した最上位グレードになります。ヘッドライトはキセノンヘッドライトを装備しており、夜間走行時も安心してお乗りいただけます。エンジンは 3.2 リッター直列6気筒の NA エンジンが搭載されており、最高出力は232馬力を誇ります。また足元には純正19インチのアルミホイールが装備されており、足元まで非常にバッチリと決まった1台です。タイヤの山に関しましては前後4部山程度となっております。続きましてリア紹介させていただきます。リアに関しましてもフロント同様迫力を感じるデザインです。マフラーは2本出しのマフラーが装備されておりますので、サウンドも十分にお楽しみいただけます。合わせてトランクスペースの紹介です。トランクは電動での開閉となります。SUV 車両ということでトランク容量十分に確保されております。また後部座席を倒していただくと長い荷物にも対応が可能です。続きましてインテリア紹介させていただきます。インテリアはブラックレザーが採用されております。運転席助手席使用感はございますが、年式走行距離を加味しましても良好なコンディションを保っております。ステアリングに関しましては4本スポークのマルチファンクションステアリングが採用されております。クルーズコントロールが装備されておりますので、高速走行時も快適なドライブが可能となっております。ナビゲーションに関しましては純正の DVD ナビゲーションを装備しており、こちらは地デジの視聴も可能です。バックギアに入れていただきますとバックカメラが作動し、安全に駐車を行うことができます。シフトに関しましては6速のオートマチックシフトが採用されております。大型 SUV 車両らしいダイレクトな加速感を味わえる1台です。走行モードに関しましてはテレインレスポンスにより多彩な路面状況に対応が可能です。フロント両席にはシートヒーターも備わっておりますので、肌寒い季節でも快適なドライブを楽しみいただけます。続きまして後部座席紹介させていただきます。後部座席に関しましても若干の使用感がございます。室内スペースに関しましては非常に広々としており、大人の方でもゆったりと座ることのできる空間が確保されております。また電動サンルーフ、アルパイン製のスピーカーにより快適性にあふれる室内空間となっております。合わせて気になる車内の匂いですが、特におタバコの匂い等はいたしません。
今回は2009年モデルランドローバーフリーランダー2 HSE を紹介させていただきました。こちらのお車は走行距離約4万3000キロ走っているお車でございます。エントリーモデルとは思えないほどの数多くの豪華な装備により人気を博しているフリーランダー2でございます。 HSE ということでフルレザーシートや電動サンルーフが装備され快適性が追求されております。また車検に関しましてもたっぷりと残っておりますので、納車後もお買い得な1台となっております。お探しの方はぜひともお早めにご検討していただければと思いますので、よろしくお願いいたします。